はい、今回のテーマはですね、どうしような詐欺師の詐欺師の見分け方とかにします。詐欺師の見分け方 まあ、詐欺師キーワードでちょっとやり取りしてるんで、今 ね、これシリーズ、久保さんの方でですね、スレンダートーン面白かったですね、スレンダートーン。で、詐欺師の見分け方ってどうすればいいのかっていうと、これはね、見分けられないです。見分けられないです。見分けようと思えば思うほど見分けられないです。だって、見分けようと思うじゃないですか。見分けようと思うじゃないですか。じゃあ見分けようと思って証拠出せって言うじゃないですか。じゃあ証拠偽造してますみたいなね。わかります？だから見分けられないですよ。もはや。てか初心者の人じゃ見分けられないですよ。でもプロが見てもわかんないですもん。僕もプロが見ても、これすげえなみたいな。マジでね。いや、今のね、なんか作り込まれ具合が、すみません、僕もちょっと古い人間なんで 昔に比べるとね、やばくいいっすね。最近のは見てないんですけど、ここ3年前か2年前でも相当すごかったんで、いやー、これようわからんぞ、みたいな プロが見てもですよ。これどっちやねん、みたいなね。だから、初心者が見たら絶対わかんないです。そう、だからもう、そのね、映像スキルが半端ないですね。もはや、プロの人がね、映像編集してるんで、わかんないですよ、その作り込み具合が。あれはで、しかもね、役者さんがうまかったりするとわかんないですね、もはや。役者なのか本人なのかよくわかんないですよ。だからもう、詐欺師を見分けようとする時点で見分けられないんで、一番大切なことは何かっていうと、一歩ずつ歩くです。それしかないですよ。一歩ずつ自分のスキルを手に向上させる。それ以外ないです。それが一番最善です。一個ずつ自分のスキルを向上させる。なぜ詐欺師に騙されるのかっていうと、その一歩ずつのスキルアップを度外視して、これさえあればなんですよ。久保さんのスレンダートーンですね。これつけるだけでみたいなね。スレンダートーン、ハイテクテクノロジーがあなたの腹筋に畳みかけるみたいなね。わかります。だからもう着実なのは一歩一歩積み上げていくしかないんです。スキルっていうのは、これが絶対的裏切らないものです。自分への自信にもつながりますし、だから詐欺師の見分け方はないです。だから詐欺師の見分け方よっていうか、もう見分けようとしてる時点で見分けられないってことですね、結論。そう、もう見分けようって、この人が正しいのか正しくないのかっていう、このなあだこうだ言ってる時点でもう無理ってことです。一番大事なのは自分の力のみです。だって自分に意思決定があるんで、自分がやろうとか、自分のスキルとかは自分の意思決定でいくらでも向上させることができるんで、だから自分裏切ります？自分詐欺師ですか？だからね、多くの人って自分詐欺師なんですよ。自分を裏切ってるみたいな。人間っていうのは生まれてきた時点で奇跡なんですね。もう1億分の1の確率で生死の1億分の1だったかな。で、生まれてきてるわけですよ。だからその時点でもう奇跡なんですね。で、その奇跡プラスアルファは何でもできるんですよ。人っていうのは何でもできるんですね。じゃあその何でもできるって何ができるんですか？宇宙まで行けますよ。宇宙ステーション作っちゃったんで 江戸時代宇宙なんか考えられました？同じ人間ですよ。もう一度言いますね。江戸時代の人も、今の人も同じ人間なんですよ。なんか、江戸時代の人と今の人間って脳みそが100倍でかくなりました。変わってないですよね、あんまり。だから人間っていうのは不可能なことはないんですよ。できないことは絶対ないです、人間にとって。もうか、そのイメージできるってことは、だから映画の世界とかあるじゃないですか。あれも全部実現できますよ。だってイメージできるんで。あとはやろうとする人がいるかないないかの話だけであって、全部実現化します。だから、僕たちが生きてる間にそれは実現するかわからないですけど、1000年後どうですか？ 1000 年後すごいことになって、地球あるかわかんないですけど、1000年後はすごい未来になってるはずです、間違いなく。だってロボットがロボットを作る時代ですし、人間よりもっと知能があるロボットがロボットを作るんで、もう相当のスピード感覚ですよ、これからは。だから考えられない世の中には今後1000年後はなってきます。1000年後をイメージしたことありますか？多分1000年後はもう、すごいですよ。本当に映画の世界になってるはずです。これは間違いないです。言い切ります。信じるか信じないかはあなた次第。はい、ということで、久保さんの動画この後映したいと思います。どうぞ。はい、久保哲郎は詐欺師でございます。吉谷拓郎も詐欺師でございます。ダブル老老詐欺師でございますけども、老老介護って言葉はありますけどもね、老老詐欺師っていうのはなかなかないんじゃないかなと思います。でもね、一言ね、今回に限り言わせていただきますけども、私もそうですけども、吉谷さんもそうなんですよね。この2人のうちどちらか、
もしくは2人が共同で本当の詐欺やったら一桁変わりますよ多分ね、あの10億とか20億とか行かせると思うんですよ、本当に詐欺をやったらね。それこそね、あの少ない再生数の中でしっかりとね、吉谷さんも売り上げ作ってらっしゃるし、私も少ない再生数の中で全国オフ会やってもね、どこでも人が集まるような状態作ってます。まあ、だから余計に私は皆様の信頼を裏切らないようにというねことと、あとはね、私があの皆さんからお金を集めようとかね、皆さん の, その犠牲の上に自分の人生成り立たせようっていうのがあんまりね思えないんですよね。どちらかというと自分の分かってることとか自分のお得なね情報とかを皆様に共有していただいて、目の前の人がいや本当に教えてもらってよかったです、本当にそっかしか入ってもらったらよかったですっていう風な、その感謝感動が報酬なんですよ。まあ、ですんで、あのまあなんですかね、速稼塾の費用っていうのは確かにありますけども、頭金だけ払って何もしない人も感謝、でも本当にすごく嬉しかったんで残金も一括で払いますって方も感謝、本当に皆さんね一人一人自分の無理のない範囲で自分の資産状況に合わせてお金を増やしていただいて、で新しいアクションのお金を確保して、で少し余ったらその一部を私の方に、ね、還元していただくという形ができているんじゃないかなと。少なくとも、うん、あの増えた資産の中からあのリターンをいただくっていう形がこれはね、これからも作っていきたいと思うんですよ。でもですね、この状況にプラスアルファして、よし、じゃあ一丁この信用を利用して詐欺やってみようかなと思ったら、これはですね、私も吉谷さんも再生数を上げるポイントはもちろんね分かってるんですよ。で広告費をどこに投入すればどのぐらいのボリュームで視聴者さんが増えるかもきちんと理解してます。どんなキャッチコピー、セールスをすればいいのか、どんなやり取りを、対談をすればいいのか、どんなキーワードで人を集めて信頼させればいいのか、すべてこれはね、認識してるんですよ。認識した上でやってないんですよね。このキーワードを使ったら危険だと、これは勘違いさせてしまう、これは商品の価値を10倍ぐらいに見せてしまう、勘違いを起こさせてしまうってことをよくよく理解してるんで慎重に進めてるんですよね。で、去年の今頃私はスレンダートーンというダイエットにすごくね、有効な腰に巻くベルトをね買ったんですよ。これがですね19,800 円ぐらいだったと思いますけども、それだけではなくて毎月パッドを入れ替えなくてはならない、これが 6,000 ぐらいかかったと思うんですよ。ですので結局継続課金で年間で10万円ぐらいかかるんですよね。でも CM を見るとものすごく安く演出して1回こっきりで済むような、伝え方をしてるんですよ。もちろんちっちゃく書いてるんですけどね。その上でそのスレンダートーンで痩せればまだいいんですけども、私の場合は3ヶ月真面目にやりました。最初の1ヶ月目は断食までやりました。で最初の1ヶ月目はスレンダートーン巻きながら断食もやったんで6キロぐらい減ったんですけども、じゃあ断食をやめて食事をする、運動もちゃんとしてましたからね、山登り2時間やってました。で、まあ、体重は痩せたんですけども、じゃあスレンダートーンの効果が丸々出てそうだったのかなと思ったら、まあ、私は違うと思うんですよ。で3ヶ月目はスレンダートーンだけにしました。体重は痩せませんでしたばかりか、どんどん戻ってきました。これは私の体験なんで、スレンダートーンが詐欺だと言ってるわけではないんですよ。ただ思ったような効果が得れないという意味では、あれおかしいな、ここまで気合を入れて買ってしっかりと真面目になったのにそんな効果が出ないなということでしたら、私はですねこのスレンダートーンで選択肢を外さざるを得なかったんですよ。でもダイエットに関しました、減量に関しましては、ノウハウは手に入りました。スレンダートーンを使わないという選択肢を取るっていう私のノウハウです。そしてやっぱり何かで楽に痩せようと思わずに、時間をかけてしっかりと3ヶ月単位、6ヶ月単位、1年単位で食事を変えていくとか、それから自分の運動スタイルを変えていくとかして、長い目でね痩せていく、それこそね1年先に10キロ痩せるとか、こういうふうな目標でいくのが王道なんだなと思いました。アフィリエイトもね、転売も投資も一緒だなってことですよね。だから一足飛びにどうしようね、一瞬で変化させようと思わないことなんですよ。だから一瞬で変化することを期待するから、一瞬であなたの人生は変わりますとかね、あなたを確実に億万長者にしますと、億万長者確定です、爆上げですって言葉に弱いわけですよ。もう十分ね、自分がどんな言葉に弱いかとかね、巻くだけで痩せますみたいな言葉に弱かったんですよ私はね。だから巻くだけで痩せますって言葉を私は捨ててですね、コツコツやれば必ず痩せますよみたいなね、食べる量を制限して、カロリー糖質を摂取しないようにして我慢して、運動をきついけど増やしましょうっていう言葉の、そういうキャッチコピーに私は、ね、これから自分の心を合わせていこうかと思います。これが、その方法が詐欺だったら、このキーワードが詐欺だったら、私は詐欺にかかりやすいんだろうと思いますよね。皆さんいかがですかね、甘い言葉、楽にどうこうっていうのにね、未だに載せられてはいないと思うんですよ。特に私は吉谷さんの動画を見てる方はね、中にはあります、中には例のやつみたいに本当に甘いやつがありますよ。例のやつっていうのは入れとくだけで増えるわけですから、
作業いらないんですよ、人脈いらないんですよ。ああいうのがたまにしかありませんので、私もねたまにしかはお知らせしないと。逆に言うとあれ以外は全然お話しないんですよ。あれ以外はレイランズに比べたら相当難しいで、不確定要素が強すぎるんで、まず例のやつやって余剰資金ができたら、リスクの高いやつやったらっていう進め方になると思いますよね。しまいには速稼塾入んなくてもいいから、例のやつはやっときなさいっていう自分の商品よりもね自信を持っているというね、どうなんでしょうかってことでございますけどもね。はい、本日は以上でございます。詐欺師という言葉ご用心ください。